です。今日はですね、雨漏りしてるという現場で来ました。で、結構雨漏りを放置してたので、たぬきが腐ってしまってます。で、この辺の裏板もですね、触るともうブヨンブヨンしてるので、裏板も交換しないといけない状況ですね。こういう形でですね、やっぱり雨漏りを放置してると、ズレを直せば良かっただけなのが、たるきを交換しないといけない、裏板交換しないといけないという形で、結構な大掛かりな工事になってしまいますので、早めに点検等をしていただいてですね、すぐ直すっていうことで予算を抑えられますので、ぜひそういう風で検討してください。